何をためらう。解く。場を整えよ。我、リンゴの裏に渇きを覚えり。まずは詫びよう。かけがえなきこの場に、どうしても足りぬものがある。ケイと私の茶会には欠かせなかったものだ。ヒラグモ、この名に覚えは。古天明よ、古き天明のヒラなり雲か。そう、ケイも幾度となく欲した一品だが、すでに土へと帰り、手元にはないのだよ。あれをしのぐほどの器にはそうそう会えなくてね。こうよ、この欲界に使えるものはないか。聖の水はすべからく泥ぞ。清き釜などありはせぬ。そうか。ならばこうするとしよう。慶の頭蓋を新たな器とさせてはくれないかね。ユーズ、貴様の当該も杯とするならばな。三度の許し、灰で済むとは慈悲深きものだ。翼天左右の幕開けぞ。飲み飲み。回す手間も惜しまれる。熱いうちにいただこうか。忍び草には何とせん、訪れたか。よい、しこもよい。一時の座興ゆえ、ものの不敬を許す。慈悲か、お詫びか、いずれを世に示さんとす。主の無きしところを悪しからず。主玉の調べだ。久方ぞ、根性の様を余さず見せよ。しばしこの地よ、阿鼻叫喚を眺めんとす。いずれ枯れ花かすぐさま知れ。する数を述べよ。しかいただくよ。無か13か。お茶釜
次を杯付き魔王の鎌にフクロウの灰、亀の席にはふさわしい。兵が撃たれたと聞き、かすかに心を惜しんだ。私としては極めて由々しき感情だ。義の者の灰、友の者の灰、それが何ぞこの一献に勝ろうものか。飲まぬなら溺れてみせよ触白ぬ。打ちてあおらん白く平雲も、平雲などこれに比べれば切なるもの。最も高貴なる茶釜包ませていただくとしよう。陸道にて物の心根を試さん。必須地獄道の何とも歩みやすきか。不義ガキ道の禁すること優越なり。呆れたな。何者をも恐れぬ刑が最後に首をかばうとは。壊れた者の魂はかつてとは異なるようだ。この器はもう宝ですらない。未知なる系、それはどこにいる？